て、これは、もしかしたら、はい、多かったかなと思って。これもそうですね。あ、やっぱりそうですか。これは今年間になったクラマンっていう、あー、空母になる。私もちょっとあまり船の方はかじり始めたばっかりなんで。はい。あれができたんで、なんかもああ、やっぱそっちになっちゃうんですね。そういうマージンをして、なんか飛行機はよく聞いてたんですけど、飛行機の方が先だったんで、私。最初にキーホームお店があるんですけど、店長さんが、そうです、はい、そちらの方でちょっと、いろいろお話が伺ってて、Facebook でお友達になってて、こういう宮崎にこういうのが来るよって言ったんで、たまたまちょっと通り道なんで、昨日と今日ちょっと来てみて。もうどの作業があるか分かってるんで、いいポジションで、いい時間を取れる。ああ、なるほどですね。実際作ってみたんですけど、すごいですね。1週間だけど、もともとは練習間で作ったわけじゃないんで、